海のまんまる笑顔みんな海に行ったことあるある,ある海は好きかなその海に今困ったことが起きているんだってみんなお寿司は好き好き好きだよねすごいおいしいもんねでも想像してみてお寿司の上に魚がなくて 白いご飯だけだったらみんなは砂浜で遊んだことあるある,ある楽しいよね砂浜を作ったり波を追いかけたり生き物を探したりでも想像してみて砂浜がゴミだらけで裸足で歩いたり寝っ転がったりできないの想像してみて海が汚れてしまって 魚や海の仲間もいなくなっちゃった海は一体どうなってしまうのじゃあみんなこんにちは僕、デメちゃんですデメちゃんです覚えてくださいいつもは僕は海の深いところに住んでいて海やみんなを見てるんだよ今日は今海がとっても困っていること みんなに知ってもらいたくてここにやってきたんだ昔の海は魚や生き物がたくさんいてそれはそれはきれいで楽しいところだったんだ人間のお友達もたくさん遊びに来ていたでもねだんだん人間のお友達が来なくなっちゃったの。なんでとっても寂しい。最近は 人間のせいで地球がおかしくなってきてお魚や生き物の数も減って海は元気がなくなってきちゃったゴミも増えてこのままだと魚の数よりゴミが多くなっちゃう日が来るんだってどうしてそんなゴミが増えたのかなそれはねみんながお家で出すゴミが増えて 溢れちゃっってているんだってそのあふれたゴミは川を流れて海に行ってしまうんだだから海にゴミが増えるみんなが住んでいるところと海は実はつながっているんだよ人間の友達も遊びに来なくなってゴミも増えて海の生き物も減って今海は とっても困っているんだみんなで海を助けようどうすれば助けることができるみんながすぐにできることって何なんだろうみんなで海に遊びに行こうおうちの人に連れてってもらおう友達も誘おう海で泳いだり 波で遊んで砂浜で山を作ったり川を作ったり生き物を探してみようそしてゴミがあったら進んで拾おう海も元気になる海が元気になったら魚やその仲間もたくさん増えるよそうしたら海が元気になれば魚も生き物も友達もいっぱい 楽しいよねそしてお寿司も最初のお寿司と何が違うかわかるかなみんな、えー、そうそうみんなが一緒に海をいってゴミとか拾ってくれたら魚がまた乗るようになります君が海を好きになれば海も君を好きになる海もまんまるピカピカ笑顔に君もまんまるピカピカ笑顔にさあ海へレッツゴー